してる。おめでとうございます。完成した状況。ありがとうございます。嬉しい。そうなんです。大阪にテーマパークスタジオできたのは嬉しいんじゃないかな。あ、大阪ダンススタジオ全然ない。レッスン代めっちゃ高かったって言ってます。どういうこと？ダンススタジオはあるよ。ただその、あのジャズ系のスタジオはね、やっぱ少ないんです。少ないのかもしれないですね。いっぱいあるよ、ダンススタジオ。通ってたもん。通ってたんですね。どこ、ちなみにどこ通ってたんですか？AX ダンススタジオとか、アッシュかな。アッシュ。でもまあストリートでしたね、やっぱり。ジャズファンク系の。やっぱ時代がね、みんなと違って、ヒップホップ流行ってた。そうですよね、ドンピシャですよね、多分。私もちょうど多分小学生、中学生ぐらいの時。ああ、ね、じゃあ、サヤネと10年ぐらい違うんで、多分ちょうどそれぐらいの時期にスポーツでコンテスト出たりとかしてたんで、ね、コンテスト組はね、やっぱそこら辺の曲聴くよね、はい、やっぱりね。ジャネット、マライア、アギレラ姉さんやってましたしね。あ、もうアギレラ大好きです。そうですね、アギレラ大好きです。そうなんですよ。ちゃんと見てくれてる。めっちゃ嬉しい。嬉しいな。素敵やったな。あ、俺もエグザイルに憧れた。嘘でしょ。今これナンバー出てるんです。今か。ヒップホップのナンバー出てるんです。えらい。ハングリーだね。そういうとこがあるんですよね。すごいコメントで盛り上げてくれてる。ボス。ボスが優しいね。がね、優しいんだね、はい、そうなんですよ。 なるほどね、はい、こういう人なんです。一応優しいんですよ。あとは私みたいにこうバックダンサーやりたいみたいな、うん、バックダンサーの案件もね、ちょっとずつ来てるんですけど、いると思いますよね。倖田來未さんとか、まあ、郷ひろみさん のこういうやつとかをね、歌番組で踊らせていただいて、まあ、でもそれはあのお母さんがね、私すごいダンスをね、ずっと応援してくれてるんですけど、お母さん郷ひろみ好きだから、いや、なんか羨ましい。喜んでた。そのお母さんが応援してくれるっていうのも結構大きいですよね。厳しいんでしょ、なんか。いや、まあ、あ、ミカママは全然厳しくないですよ。あ、本当？ミカママはゆるゆるです。ゆるゆる、あ、本当？いや、まあなんか喧嘩はしましたけど喧嘩はしましたけど、なんかそんな話してたよね。はい、一回してましたんですけど、めちゃくちゃゆるいです。あ、このラボの子はね、どういうオーディションの受け方、まあ、直接ね、精進先生が案件を振ってくれるのでありがたい環境にあると思うんですけど、やっぱ私の時代は結構勝ち取らないといけないオーディションがすごい多かったので、もう何百人受けてる中で目立たなきゃいけなかったので、もうとにかくもうストレッチしてる、準備体操してる時点から、あの子すごい目がいくっていうの風に思われる、もうファッションとかでオーディション会場に行くっていうのは結構マストだったというか。いや、多分それは今も変わらないですね、きっと。本当、はい、変わらないと思います。結構ディズニーダンサーってね、私やっぱストリート出身っていうのも、ストリート、まあ、ジャズファンクとかね、そっちが出身だったっていうのもあって、結構群舞なイメージが、精進先生のねナンバーとか見ましたけど、結構群舞は避けてきた人間なんですけど。あ、そうなんですね。ファッション系なので、まあ、それこそユニバに入って初めて、あのサンタさんのこうラインダンスとか可愛いのをみんなで合わせないといけないっていうのを仕事をしながら振りを合わせるのを学んだタイプなんですけど、ここの子たちはね、その揃えて踊るとか、先生に言われた振り、美香先生に言われた振りをきっちりクリアにして踊るっていうのを気をつけて、すごいできてる子が、意識しようとしてる子が多い気がして、やっぱ苦手なんですよ、私正直。あの、まあ、違うことしたら嫌いって言われるんですよ。嫌い。やばい、嫌いなタイプだった。すぐ嫌いって言うんです。そう、なんか先生のものを忠実に踊るの、自分が目立ちたい人やからね、先生のものを忠実に踊るっていうのが、やっぱなかなかやってこなかったので、そこを今私は勉強させてもらってますって感じで。なんか難しいですよね。これ今の時代、そのコレオグラファーがっていうか、振りを作った人が一番っていうか、まあ、その振りに関してはその人の真似をするのが正しいっていうか、まあ、なかなか、ね、そうですよね。ストリートとそのやっぱテーマパークとまた違うところですよね。その自由さというか。すごいところ、日本人のすごいところというか、こう均一にみんな合わせようっていうところが、やっぱ私は苦手なので、揃える、まあ、倖田來未さんはどっちかって言ったらファッションで踊っていいので、なんか安室ちゃんがね、結構きっちり揃えましょう、揃ってますよね、きっちり揃えましょうなんですけど、倖田さんは個性を出してっていう人だったので、
なんかそこまでなんかこう揃えたりしてなかったんですけどね、うん、ユニバも結構、ね、頭で回る人がいたりそうこう個性的なスキルがある先輩方が多かったので、うん、個性的な人たちばっかりと踊ってきたので、うん、結構ね私にとってこのハードルが高いから難しいからこういうとこに入ったって感じですね。やっぱできないことをやりたくないですか？できないこと？でも確かにそうですよね私振り揃いとか一回もしたことない。確かに、まあ、先生は振り揃い、そうなんだ、なんだろう、結構その先生の振りって、うん、意外ですね、意外かも、なんだろう、一個、まあ、重要なことを最初に言うんです、はいはいはい、そのここはこうしてほしい、ここはこうしてほしいっていうのを言う、最初に言うだけで、まあ、基本的に角度だったりとかシルエットで全部揃うんですよ。気づいたらめっちゃ揃ってるように見えますよ。でそうなんです、よく言われるんですね、めっちゃ揃ってるねっていう風に言われるんですけど、一回もあのここの角度ね、アームスこの角度ねとかしたことないんです。それさ、先生に振られるときはそうじゃないですか。でみんなで、ね、うん、先生いないときに集まって練習しようねのときもそういう感じ。そうです。あらあんまり私もやったことないです。あ、意外ですわ。それは先生このニュアンスがいいから、ここは当てて、ここに手を置いてぐらいです。あ、でも表現を通して教えるっていうイメージはあります。あ、なるほど、うん、形で教えるっていうより曲の雰囲気とか表現を、うん、でも伝えたがる感じが、そうか、そうかもしれない。照明この色だからこの雰囲気でとかはあります、うん、そうすると勝手に多分揃ってるように見えるんですかね、どうなんだろう、テーマというか、なんか本当に私何にもしたことないです。それこそ先生なしのリハとかでもひたすら通して慣れて、この空間に慣れてっていうことしかしたことなくて。そうなんですね。 それで揃えていく、いやすごいな。あんまりないんですよね。プレイヤーとしては結構いろいろやってきたんですけど、せやねえね、本当にいろんなステージ立ってきた、ドリカムさんのステージも立った、いろいろ立ったけども、やっぱね教えっていうのがいまいち全然、もう全然うまくいかなくて、もういっぱい生徒ちゃん来るでしょ、なんかそう、教えてる人たちってすごいなって、結構そこの現場を避けてきたので。でもやっぱ自分が踊るのと教えるのじゃ全然違いますね。難しいですよね。難しいです。喋りながら踊るってまずないじゃないですか、あんまり。アウト、ずっとインプットをしてきた、はいはい、ね、皆さんと一緒、レッスンイコールインプットじゃないですか。アウトプット力がね、いや本当に。でもそうするとやっぱレッスンの受け方も変わってきて、私もレッスン結構受けてますけど、うん、そうね、受けてるのね、はい、先生が受けてらっしゃる、ジャズファンクの先生とか受けたりしてますけど、あ、こういう風に伝えればいいんだだったり、その表現の仕方だったりとかめちゃくちゃ勉強になって、レッスンの受け方も変わりました。なんかそれもだってコンテンツとしてやってますもんね。そうですね、振り付けオーディションとか、まさに、うん、その力もみたいな、はい、うまいことやりおるなほんま考えてやれる。そして私自分のビデオチェックもう一回いきます。ありがとうございます。面白いな、いろんな世界がありますね。同じ業界でもありますね、うん、もうダンス大好きなのよ私。素敵です。なんかなんだろう、まあ、こんなこと言っちゃあれなんですけど、やっぱこんだけ小学校2年生からずっと踊ってると、まあちょっと離れたくなる時期みたいなのは、あ、今度あった人、いや、ありますよ。あります、あります。でも結局戻ってくるんですよね。おー、なるほど。まあ好きなんですよね、結論好きは好きで、でもやっぱこうやって自分の好きだったことがお仕事になったりすると、まあ、ちょっと複雑だったりもして。めっちゃ羨ましいけどね。いや、でも本当にありがたいんですよ。本当に好きなこと仕事にできてる人おらんからね、あんまり本当に多分ないものねだりじゃないですけど、そう思うんですけど、やっぱり結局なんだろう、私は今この環境にいることでみんなが好きで、やっぱ自分も踊らなきゃっていう気持ちになるんで、カレー食いながらダンスやめちまえって言ったのを思い出した綺麗こと言う。いや、これ綺麗こと言うな。これ私話したかな、あの21歳から22歳になる誕生日前日に、リハーサル終わりかなんかで、あの、はいはい、ココイチのカレー屋にいたんです。イン赤羽ですよ、うんうん、美味しいよココイチ、はい、ココイチ大好きなんですけど、うん、赤羽で、2人でご飯食べてて、うん、そしたらお前何がしたいんだって、うん、俺は今お前が何したいかわからねえって言われて、うん、私もう大号泣です。あ、悩んでたの。ちょうど悩んでて、もう図星すぎて、うん、20、21、はい、悩むよね。悩む悩む。
自分が本当に何したいか分からなくなっちゃって、でももうね、もう無理やりにでも先生についていくしかないっていう、その時はその気持ちでいたんで、で結局辞めたいっていう、いや別に辞めたいって気持ちはなかったんです。しんどく先生についていったとかしんどいってことはしんどかったので、ね、それはまあまあかわいそうに、なんだろう、まあ踊りたくないなって多分その時思ってたんでしょうね。忙しくしてたんでしょどうせ。違いますよ、違いますよ。で多分なんかそれが伝わっちゃったんです、自分が踊りたくないってさ思ってた気持ちが多分本人に伝わっちゃって、そしたら図星でめちゃくちゃ言われて、でももうこの人目の前でな女に泣かれるの大嫌いなんですけど、なぜか私が泣いた時目の前で大爆笑したんです。もうそれが信じられなくて超笑ってるんですよ。なんかもうそっから火ついたんですよね、何クソと思って。わあ、ミカちゃんの性格をなってるそうなんです、もうそれがムカつくんですよ。だって関係性が長いですもんね。まあまあそれはあって、うん、はい、ですんごい笑ってて、その反応でこいつは悔しくなってバンってやると思ったんだ。もうびっくりです。いいなあ、なんかそれ師匠とさアシスタントみたいな感じいいね。ありがたいですね本当に、今こういう風にちゃんとお仕事させていただいて、ご飯食べさせていただけて。そうですよね、はい、なんかもう私からしたらあのコロナ禍すごい休んじゃったんですよ、2人目が生まれたっていうのもあって休んじゃって、今年からやっとこう2年無職で、で今年からやっと仕事復帰したんですよ。結構苦戦してて、やっぱ休んだのが結構な後悔してて、コツコツと、まあ、週に1回なのか月1回なのかでもやっとけばよかったなっていうのは思うから、今レッスンやっても誰も来ないんですよ、ね、こんな頑張ってきたのにプレイヤーとしてレッスン誰も来へんくて、で、ね、あのすごいこう可愛い生徒ちゃんいっぱい、ね、一緒に踊ってるから、それはすごいなと思って、もう先輩です、先生としてはもう大先輩です。いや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 、コツコツやっていきます。本当にみんなが好きなだけで私はなんとかなってるんで、みんな様々です、様々です、ありがたい。そう、仕事復帰一応しました、今年から働きますって言って、まあ、YouTube もね並行してやりながら、レッスンも月1回だけやりながらでしてる活動をね、まあ、見てくれてたのが、最近だとあの千鳥さんのお笑いライブ、つい昨日とかじゃないですか。つい昨日、昨日ですよね、昨日、まあ、11月に今月あったんですけど、それの、まあ、でもずっとやってたんですけどね、コロナ禍前もそのお笑いライブは担当させてもらってたんですけど、の復活ということで、こう振り付けダンスレクチャーで、まあ、吉本興業さんの方に入らせてもらって、千鳥さんとも久しぶりに再会して、やっぱおもろかった。ね、私めっちゃ好きなんですけど、千鳥、千鳥めっちゃ好きです。芸人さんみんな好き、関西やから好きやね。めちゃくちゃ好きです。私あの生のお笑い見に行くの好きで、最高。そう、毎年先生とお正月になると初詣プラス生のお笑いライブを悲しいんですよ、先生と二人で、毎年恒例。彼かのじゃないのに行くんや。いや、本当ですよ。一回、おととしかなんかの初詣で、全く同じ文章の大吉のおみくじ、全く同じ番号の大吉のおみくじを引いて、仲いい。仲いいな。本当に。終わる頃に2巻目開けた。どうぞどうぞ。はい。ちなみに、その千鳥さんの方の、はい、ご依頼がね、どういうきっかけで来たのかっていうと、うんうんうん、なんか結構反響あったんですよ、やっぱり千鳥さんってすごい今テレビに露出してるから、なんでそんな振り付けできたのみたいな、うんうん、っていうのは私関西でそのね、AX っていうダンススタジオ心斎橋通ってましたわ。その時の、ダンススタジオの受付のお姉さん、ダンススタジオの受付のお姉さんってまあダンサーなんですよ。あ、まあ、大体そうですよね。そうだ、一緒にレッスン受けたりとかもするお姉さんで、私も高校生ぐらいだったんですけど、でもそっから私ももうね、東京出たりユニバ行ったり海外行ったりしてる中で、そのお姉さんがね、あの関西テレビに就職したんですよ。へー。正社員になられて、で千鳥さんのお笑いライブを関西テレビがバックアップするっていう年に、その東京で稽古をね、吉本で稽古をするから、誰かそのダンスレクチャーできる子いないかなっていうのを振られて、そのダンススタジオの受付のお姉さんが、あ、さやかちゃん東京にいてるわって思って連絡をくれた。すごい縁ですね。でもさ、ダンススタジオっていっぱいこうやってね、このラブミネスのショーベースみたいにいっぱい生徒が受けに来る中で、なんで私
っていうのは正直あったんですよ、うんうん、なぜ印象を残したのかわからないけど、なんかそういうつながりであのご依頼をいただけたので、そうみんなね、だからこうダンサーのつながりだけがというかね、どこで誰か見てるか、それだけじゃないかね、そう本当にわからない、本当に本当に私も今あのブルガリの現場入ってますよ、はい、ありがたいことにお仕事いただけて入ってますけど、やっぱりいやつながりってめっちゃ大事だなと思います。結局人ですよね、はい、結局人が運んできてくれる仕事、はい、まあ、ダンスだけじゃなくてね、きっと、はい、たまたまそれこそあの BMW ご一緒したあの代理店さんが今回もブルガリーのイベントの代理店さんで、そうなんです、キャスティング会社の方は一緒なんですけど、ありがたいことにリハーサルでミカちゃんミカちゃんっていろんなとこから呼んでいただいて、本当にありがたい、一個一個の現場でね、はい、あの何かいい印象を残してるってことよね。いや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 、みんな必死ですよ、必死です、やばい20秒あ、じゃあとりあえず1回締めるかわからないけど締めます、はい、ありがとうございました。あ、やばい、勝手に切れた、はい、やばい、喋りすぎ、はい、本当